飯能市役所インフォメーションをお送りします。子どもたちの未来をつくるまちづくりを目指して、飯能市では平成29年7月1日から0歳児おむつ無償化事業赤ちゃんスマイル、子育て世代包括支援センター開設、コウノトリ事業の拡充を一挙に開始しました。0歳児おむつ無償化事業赤ちゃんスマイルは、赤ちゃんの健やかな成長を願い、飯能市が一体となって子育てを応援するためにスタートしたおむつ等の育児用品の無償化事業です。0歳児の保護者で市内に住民登録があり、対象児童と同居している方に出生届手続き時、乳児健診時、8ヶ月時計測開示の3回に分けて年額計5万円分の赤ちゃんスマイルクーポン券を配布します。クーポン券は市内の指定取扱店で紙おむつ、布おむつ、おむつカバーやお尻拭き、粉ミルクを購入する際に使用することができます。飯能市子育て世代包括支援センターは、妊娠期から子育て期にわたり母子やその家族に切れ目ない相談支援を実施するためのワンストップ相談拠点として開設されました。飯能市では年間500人程度の新生児が誕生しており、核家族化や地域とのつながりの希薄化による子育てに対しての不安感を和らげ、安心して子どもを産み育てることができるよう積極的に支援をすることを目的としています。飯能市子育て世代包括支援センターでは、専門の保健師を配置し、母子健康手帳交付時にすべての妊婦と家族に対する相談をはじめ、妊娠から出産、子育てに関するあらゆる相談に対応します。また妊娠中から複雑な悩みや不安を抱えている方、子どもの発育や発達が心配な方など、継続して支援が必要な場合は地区担当保健師、医療、福祉、保健、教育関係機関等と連携して、一人一人に合った支援プランを作成し、きめ細やかな支援を行います。主なサポート内容は、1、妊産婦・乳幼児の実情把握・支援台帳の作成、2、妊娠・出産・子育てに関する相談、3、支援プランの作成、4、地域の保健医療・福祉関係機関との連絡調整です。設置場所は保健センター内で、妊産婦及び乳幼児とその保護者が対象です。今後は妊娠届は子育て世代包括支援センターへご提出ください。飯能市では不妊治療を受ける夫婦の経済的な負担を軽減し支援するため、平成27年度からコウノトリ事業を進めています。平成29年度から埼玉県の新たな事業としてウェルカムベイビープロジェクトが創設され、不妊検査費用に対する新たな助成と不妊治療費に対する上乗せ助成が開始されました。それに伴い、飯能市では新たに飯能市不妊検査費助成事業を創設し、飯能市不妊治療費助成事業を拡充します。検査費を助成することで、夫婦が共に検査を受けること、治療費を拡充することで早期に不妊治療に取り組んでいただくことを推進しています。飯能市不妊検査費助成事業は、不妊検査時に妻の年齢が43歳未満で夫婦が共に検査を受けた場合に、不妊症のための検査にかかる費用を上限2万円まで助成します。飯能市不妊治療費助成事業は、特定不妊治療を受け治療開始時に妻の年齢が35歳未満の場合、初回の特定不妊治療費を上限20万円まで助成します。積極的にご活用ください。お問い合わせは、赤ちゃんスマイル事業に関しては子育て支援課へ、子育て世代包括支援センターとコウノトリ事業に関しては健康づくり支援課へお願いします。
飯能市東阿賀野医療介護センター診療所からのお知らせです。東阿賀野医療介護センター診療所では平成29年4月からセンター長が変更になったことに伴い、これまでにはなかった小児科、小児外科、消化器内科、外科、整形外科についても新たに診療できるようになり、診療科目が内科、小児科、消化器内科、神経内科、外科、小児外科、整形外科、リハビリテーション科となりました。飯能市東阿賀野医療介護センター診療所では、飯能市が目指す女性と子どもに優しい街を実現するための一翼を担っています。また地域医療、在宅医療の充実が必要になっている中で、これまで同様医療と介護の連携に努め、訪問診療、往診も実施しています。さらに皆さんの日頃の健康管理にも役立てていただきたく、特定健康診査、人間ドックなど積極的に実施しています。新たな診療体制の下で、山間地域においても子どもから高齢者の方まで幅広い世代の方々にご利用いただける施設となり、これからも利用者にとってより良い施設となるよう努めます。診療は月曜から土曜日までの午前午後で、診療科目は曜日によって異なりますので、事前にお問い合わせください。場所は東阿賀野駅徒歩3分国道299号線沿いで駐車場完備です。ご不明点などは飯能市東阿賀野医療介護センター診療所へお問い合わせください。8月20日から27日まで飯能アニメーションウィークが開催されます。ボランティアスタッフも募集していますので、興味がある方はぜひお問い合わせください。8月20日日曜日から27日日曜日まで、市民活動センターを会場に飯能アニメーションウィークとして、日本のアニメーション美術の創造者と評され、今日まで背景画を描き続けている山本二三さんの作品やアニメ制作に関係する品々を展示します。山本二三さんは1953年長崎県生まれで、建築と絵画を学んだ後アニメーションの背景画を手掛け、24歳の若さで宮崎駿監督のテレビアニメ未来少年コナンの美術監督に抜擢されました。その後は天空の城ラピュタ、ホタルの墓、もののけ姫、時をかける少女などの美術監督も務めました。入念な取材、綿密なスケッチ、豊かな色彩感覚、そして繊細な表現から生み出されるリアルな背景画は、個々のアニメーションを特徴づけるだけでなく、見るものを一瞬にしてその世界へと引き込みます。期間中は複製画と原画を展示します。この機会にぜひお越しください。また期間中に開催を手伝っていただけるボランティアを募集します。山本二三さんの力になりたい、アニメが好き、飯能市を盛り上げたいという方はぜひご応募ください。ボランティアは高校生以上の方が対象で、開催期間中の来場者誘導、展示作品の監視などをお願いする予定です。活動時間は10時から19時の3交代制です。お申し込みや詳細のお問い合わせは地域活動支援課へお願いします。飯能市役所インフォメーションをお送りしました。